はい、どうもこんにちは。今日はロッシーニ風ですね。ロッシーニ風を作っていこうと思います。ちょっとなんか調べてもらえばいろいろ出てくると思いますけど、基本的に多分レストランでロッシーニ風っていうと牛フィレ肉とフォアグラを使ったものを刺す場合が多いですね。あとトリュフ使ったりもします。で今日は、比較的入手しやすいであろう、赤身のお肉とフォアグラも今楽天とかでも売ってますのでね、そちらで買っていただいてもいいですし、比較的入手はしやすいと思います。それを使ってやっていきます。はい、ちょっと声だけね、後入れで入れました。作りながらやると喋りすぎちゃうので、動画が長くなっちゃいますので、まずフライパンをこう温めていただいて焼いていくんですけれども、以前に焼き方動画確か上げてあると思いますので、そちらもご参照いただければと思います。今回はオーブンでね、焼いていきますんで、この段階だと表面だけ、リソレっていうんですけど、表面だけカチッと焼いていきます。これはね、肉汁をこう出さないようにとかそういうことよりも、香ばしさをね、つけたいみたいな部分の方が大きいですね。肉汁が出ないっていうのよく言われますけど、それなんかね、科学的に見るとそうでもないらしい。で、字幕に書いてありますが、こうやってね、オーブンに入れてる間にフォアグラも焼いていくので、これもね、後ほど、これそうだ、動画に入ってないんだけど、リソレした後にオーブンでね、3分ぐらい、2分か3分ぐらい、ちょっと温めて、中までね、あまり火が入るように、ポソポソになるまでやんないようにしていただければと思います。はい、お肉はね、ちょっとこうアップで切らん、こうやっとかないと実食の時これ見れないと思ったんで、いい感じに焼きました。盛り付けはね、何でもいいです。本当にこれは、ただじゃがいものピューレとかは結構牛と相性いいので、じゃがいものピュレと今の時期だったらキノコのソテーとか、そういう感じでも簡単だし、しかも美味しい、そういうのができる。はい、じゃあいただきます。あ、いいっすよ、喋っていただいて、喋っていただいていいですよ。ちょっと冒頭でも説明したと思いますけど、フォアグラ結構油分が非常に高いでしょ。ので何でもいいわけではなく赤身肉がいいと思います。ヒレ肉とか、ランプとかもいけるね。今日はこれ貝の身という部分なんですけど、比較的、サシの少ない部位なんで、フォアグラみたいなのと合うと思うんですが、どうですか？いや、じゃなくて、なんか俺が一人でこれやってるみたいじゃん、これじゃん。おいしい。おいしい、そうです。いただきます。おいしいね。なんかある美味しい形でね、作りましたけれども、途中でね、ソースをもうビャーッとかけてましたけど、こういったね、マデラ酒、これワインの一種なんですけど、このマデラ酒と今日の場合はフォンドボを、混ぜたものを使ってます。具体的に言うと、すごく簡単なのは、
マデラ酒とフォンドボーをマデラ1のフォンドボー、あ、違う、マデラ2にフォンドボー1かぐらいの割合で、もう合わせちゃって、で半量になるまで煮詰める。合わせる前にあれか、アルコール飛ばした方がいい。アルコール飛ばしてから、合わせて半量ぐらいになるまで煮詰めたものを、今日はもうそれに近いようなソースです、今日使ったのね。まあいろんな作り方は、本当ソースは、まあ、本当数えきれないぐらいありますんで、まあお好みでやってください。まああのバルサミコソース、バルサミコソースっていうか、バルサミコに蜂蜜と、まあ、塩でちょっと味整えたものとか、そういったものも合うと思います。結構ね、あの甘みの強いもののソースが合うんじゃないかなと思うんですね。ロッシーニ風は結構マデラソースを使うお店多いので、まあやってみてください。ということで、また次回何か作っていこうと思いますので、よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。